突入5秒前。ディフューザーを取り戻した。爆弾の地点に移動して解除しろ。敵を死認した。サーバールームだ。ディフューザーを失った。ディフューザーを確保した。ジャージ準備完了。あと1人だ。耳鳴りを起こす時間だ。敵部隊を排除した。エリアを確保し爆弾を守れ。リロードする。気をつけろ。爆弾が見つかった。10秒前。バリケードする。あと5秒。爆弾が敵部隊に発見された。センサーを使うぞ。カメラをカメラフィード作動中。リロードする。スキャン中。心拍センサーを使用する。センサー起動。有刺鉄線をセットしたぞ。センサー起動。
ターは残り1人だ。敵部隊が爆弾を発見。どうすべきか分かってるな。敵部隊が爆弾を解除中。ディフューザーを停止してくれ。ディフューザー発見。爆弾を持つディフューザーを停止させろ。ここにいると敵に見つかるぞ。ミッション失敗。味方が制圧された。爆弾を見つけろ。10秒後に突入。ドローンが爆弾を発見した。あと5秒。爆弾を見つけたら移動して爆弾を解除しろ。ディフューザー確保。先頭に立つ。後ろに回れ。もう弾切れだ。ブリッジの内側に設置。爆薬をセット。リロードする。ドローンを配置。爆弾を発見した。ライフルシールドをセット。爆薬を設置する。ブリーチングチャージ準備完了。よし、もう大丈夫だ。敵は残り1人。敵部隊を制圧。こちらの勝利だ。
人質を見つけろ。敵の位置が判明。標的の位置を特定。階段だ。10秒。5秒後に突入。そのまま人質の捜索と確保を目指せ。弾切れだ。吹き飛ばすぞ。マガジンを変える。味方オペレーターはあと1人だ。味方がやられた。人質を守る。部屋の守りを固めろ。人質の居場所が見つかった。準備しろ。残り10秒。ADS をセットする。5秒。
は残り1人だ。ミッション失敗。味方がやられた。人質を見つけろ。確認、人質が見つかった。敵を目視1回だ。突入まで10秒。5秒。人質を発見。突破準備よし。人質を確保。脱出しろ。人質がはぐれた。確保しろ。人質を回収。よくやった。部屋の守りを固めろ。人質の安全を確保しろ。守りを固める。壁の強化完了。残り5秒。展開型シールドを設置。気をつけろ。敵部隊が人質を発見。もうグレネードの心配はいらない。羽を固くした。
のエリアにいると敵に見つかるぞ。巣を作った。特に注意。マグチェンジだ。ここにいると敵に見つかるぞ。敵オペレーターは残り1人だ。そこは敵の支配下だ。すぐに離れろ。見つかるな。ニトロをセット。新しいマガジンを使う。ADS が作動中だぞ。こちらの勝利だ。敵は排除した。人質の安全を確保する。部屋の守りを固めろ。プレートを開ける。うちの顔。準備できてる。敵部隊のドローンが人質を発見。攻撃に備えろ。ADS をセットする。突入まで10秒。マガジンを残り5秒。敵部隊が人質を発見。デバイスを配置した。デバイスをセットした。マガジンを変える。シールド設置完了。
人残っている。敵部隊を排除。ミッション成功。バイオハザード物質を見つけろ。突入まで10秒。5秒。バイオハザード物質の場所は不明。光線を許可する。ブリッジブチャージ準備 OK だ。
見つけた。爆破準備ができた。リロードする。カバーしてくれ。敵だ。脅威を排除しろ。残り10秒。5秒。味方オペレーターはあと1人だ。敵のオペレーターは残り1人だ。時間内にバイオハザード物質を確保できなかった。ミッション失敗だ。バイオハザード物質を守るぞ。部屋を確保しろ。敵部隊のドローンがバイオハザード物質を発見。残り10秒。残り5秒。敵部隊のドローンがバイオハザード物質を発見。デバイスをセットした。リードができたぞ。
準備できている。リロード。残り15秒。あと10秒。バイオハザード物質に近寄らせるな。5秒前。敵オペレーターが1人残っている。敵に容器を確保させるな。時間切れだ。容器は確保されなかった。敵のミッションは失敗だ。バイオハザード物質を探せ。よくやった。バイオハザード物質を発見した。突入10秒前。敵が見えた。突入5秒前。バイオハザード物質の場所に向かえ。リロードするぞ。
り15秒。敵は残り1人。敵部隊排除。ミッション完了だ。バイオハザード物質を守るぞ。部屋を確保しろ。敵部隊のドローンがバイオハザード物質を発見。残り5秒。何としてもバイオハザード物質を守れ。守りを固める。デバイスをセットした。バリケードでドアを封鎖。デバイスをセットした。敵だ。ロビーだ。毒の用意はできた。巣の準備ができた。ターゲットを発見。地下だ。ニトロをセット。ニトロ決まる。
あと15秒。あと10秒。あと5秒。敵オペレーターは残り1人だ。奴らは容器の確保を中断した。敵部隊は時間内に容器を確保できなかった。ミッションは成功だ。部屋にバリケードを築いてバイオハザード物質を守れ。デバイスをセット。敵部隊がバイオハザード物質を発見した。使う。床の強化が完了したぞ。10秒。あと5秒。何としてもバイオハザード物質を守れ。マガジンを変える。 ADS をセットするぞ。リロードする。敵部隊が容器を確保している。バイオハザード物質を守る。敵に容器を確保させるな。
敵オペレーターが1人残っている。敵部隊を排除。ミッション成功だ。バイオハザード物質を探せ。よくやった。バイオハザード物質を発見した。10秒。突入5秒前。バイオハザード物質を発見した。移動しろ。ブリーチングチャージ設置。容器の確保を中断しろ。バリスティックシールド展開。
オペレーターは残り1人。あと15秒。10秒。脅威を排除してから容器の確保を再開しろ。味方が制圧された。部屋を死守しろ。バイオハザード物質を守れ。壁を補強した。アープレート設置。カメラフィード作動中。敵部隊がバイオハザード物質を発見した。心拍センサーを使用する。10秒前。残り5秒。敵部隊がバイオハザード物質を発見。捜索中。カメラを起動。マガジン交換。敵の所在地を探知した。敵を探知した。敵部隊が1人残っている。このエリアにいると敵に見つかるぞ。敵の位置が判明。敵部隊を排除。ミッション成功だ。バイオハザード物質の位置をつかめ。敵を探知した。ガレージだ。上出来だ。バイオハザード物質を見つけた。敵を視認した。あと10秒。突入まで5秒。
バイオハザード物質の確保に向かえ。ドローンが出撃中。クラスターチャージ設置。バーナーが使えるぞ。ブリーチングチャージで突破できる。ブリーチングチャージ準備よし。ブリーチングチャージする。味方は残り1人だ。味方チームがやられた。部屋を死守しろ。バイオハザード物質を守れ。敵部隊のドローンがバイオハザード物質を発見。強化。マガジン交換。新しいマガジンに交換する。残り5秒。敵部隊のドローンがバイオハザード物質を発見。カメラフィード作動中。標的を発見。敵の位置が判明した。C4 をセットした。毒の巣を作れ。
敵部隊がバイオハザード物質を確保中だ。阻止しろ。バイオハザード物質を確保された。ミッション失敗だ。